新年明けましておめでとうございます。2024年になりましたね。今年はどんな年になるのでしょうか。今から楽しみですね。そこで新年一発目の動画は、去年動画化してきた漫画の中でランキングベスト5の発表です。何のランキングかって？はは。お正月は私の選んだ5作品をぜひ読んで時間を潰しましょうね。ランキング発表が終わりましたら、去年の収益の発表を軽くした後、少し動画の背景、ここですこの場所について、こうしていこう、というのをお話ししようと思います。それではまずはランキングの発表からいきましょう。今年は33作品作ったみたいですね。365日あってたった33作品。ちょっとアニメをやりすぎましたね。まあ、それは置いといて、33作品の中から選出いたしました。それではまずは第5位。神道勇者とメイドお姉さん。5位はどんぐりの背比べでしたが、悩みに悩んで私の性癖を加味してこちらにしました。神道と呼ばれた心優しき少年は魔王を討伐したが、不老不死と周囲の生命力を吸収してしまう呪いをかけられてしまい迫害の末一人ひっそりと暮らしていた。そこへある日、主人公に命を救われた元魔王軍幹部の4人の美女たちがやってきてメイドとなって一緒に過ごすことに。という感じのなんちゃっておねしょたです。お姉さんたちとの生活って物語始まった時にはすでに1年は経っているんですよね。だったら君たちこのやりとりは何回もやってるよね。なんで未だに慣れずに同じ反応ばかりしてるのって感じで。この物語が1話開始時から始まり、記憶と設定だけ与えられたように思ってしまうんですよ。お姉さんのエロさにドキドキしてしまう初タッコをしたいんだったら、何よりも一番最初のイベントが大切でしょうに。エロエロなお姉さんと過ごして1年も経ったら初々しさは当初のままなはずないんだから。成長しない初太は初太にあらず、成長していく過程すらも楽しむのがいいんじゃないですか。不老不死で見た目が変わらなくなってしまって初太じじいになっていくというのは100歩譲っていいけれども、成長を見せないのはどうしても納得いかなかった作品です。第4位。誰かこの状況を説明してください。契約から始まるウェディング。所用伯爵家のご令嬢であるビオラが超有能イケメンお金持ち公爵家当主のサーシスから偽装結婚の申し出を受けたことから始まり、悠々自適の2位。専業主婦。お飾り奥さんとして活躍してみんなからチヤホヤされるお話ですね。女性漫画だからか絵はうまいですね。いいところはそれくらいで、封建社会である必要性が全く感じられないし、主人公の思考も喋りも現代っ子みたいなんですよ。それに公爵夫人としての仕事は全くせず自分の好きなことだけしているし。じゃあ中世っぽい世界観である必要はどこっていうお話です。何の努力もせずありのままの自分でいるだけで自動的にみんなから愛されたいなーっていう欲望をまとめましたって感じで見ていてきつかったですね。それに、結婚した後主人公は一体何をしたいのかがわからないっていうのも大きいですね。ただニート生活して使用人たちとわちゃわちゃ過ごしているだけですし、物語的には旦那から本当に惚れられるようになるっていう展開になるっていうのはわかるよ。でも主人公自身は何か目的があるわけでもなく、悠々自適なニート生活をしていたいだけじゃん。という感じで、色々と欲望がスケスケなところが素晴らしい作品でした。第3位。転生無敗の異世界賢者、ゲームのジョブで楽しいセカンドライフ。自称、優秀なエリート社会人様であった主人公は濡れ衣を着せられて会社をクビになり、弁護士に相談したり転職活動をしたりせずニート生活をしながらオンラインゲームをしていたある日、レベルがカンストして隠し職業賢者へ転職したら異世界へドーン。勇者として召喚されたが、賢者だったので即お払い箱。これから自由に異世界を生きていくぜ。という感じのお話なんですが、これもさっきと同じように主人公が何をしたいのかが不明っていうのはあるんだけど、そんなことがどうでもいいくらいに他のことが色々とあるのよ。私が言いたいこと全部吐き出した1時間ほどの動画がメンバーシップ限定で公開されているので、この機会にぜひとも入会してみてみてください。
いくつか取り上げるとするならば、主人公に全くエリート社会人っぽさがなく、ただのニートの妄想なんじゃないということ。主人公も含め、みんな知能デバフが激しいということ。主人公は火事を止めるためだけに絶対0度で凍結させるという異常行動をします。王国側は賢者というだけで追い出すのもそうなんですが、主人公が冒険者登録するにあたって登録させないようにするのではなく名指しで条件を厳しくするだけで終わらせてます。みんながみんな大真面目にバカをしています。ラブ作品でもないのに。気になったらぜひ読んでみましょう。第2位。いつもバカにしてくる美少女たちと絶縁したら、実は俺のことが大好きだったようだ。巷では、親切リストとして知られているようですね。人に優しくあれ、と亡き両親から教えられてきた主人公は、日々優しくした内容をリスト化していたのだ。でも見返りを求めて優しくしており、全く報われないことに我慢の限界が来たようで、モデルの幼馴染、S っ気のある後輩、メイド喫茶のメイドを思いっきり絶交宣言してしまう。この3人実は主人公が大好きで、壊れた関係から始まる仲直り物語、なんですけれど、主人公がとにかく最高。やっていることは優しくした内容をリスト化して、これだけやってもなんで報われないんだ、と怒っている悲しきモンスターになってるのよね。ヒロインたちもなんでそんな主人公を好きになっているのかっていう疑問が出てくるんですよ。しかしこれ、原書を確認したらアタオカドは漫画よりはマシなんですよ。漫画よりは、ですけれど、漫画になって悪い部分が鮮明化されたって感じました。漫画は3巻で完結しているし、原書は短いのでぜひ読んで比較してみましょう。そして堂々ぶっちぎりの第1位。日本語が話せないロシア人美少女転入生が頼れるのは多言語マスターの俺一人。通訳として米軍基地で住み込みバイトをしている主人公は、お隣さんの美人お姉さんの養子となったロシア人美少女のチーナのお世話をしてほしいと頼まれてしまった。はるばる日本の高校へ転校してきた日本語の話せないチーナを救うのだ。という話なんですが、ヒロインが可愛いって以外はもう、ね。ロシアで孤児となったチーナの母親になった軍人のお姉さんがひどすぎた。自分で育てる気もなく、全く縁もゆかりもない異国の地へ連れてきて自分はそそくさとどこかへ行ってしまうとかネグレクトにも程があるでしょ。それを罪悪感もなしに平然と行っているのがほんとゴミすぎる人間として終わってます。そして主人公がどんな人物かぐっとまとめてご説明しますね。ご覚悟を。家族にも同級生にも嫌われるコミュ障陰キャで運動神経も悪く超敏感むっつりスケベな目立たない平凡一般高校生な俺だけど、実はマルチリンガルで在日米軍基地で住み込み通訳バイトを特別に許可されてるし、米軍との格闘訓練は互角に渡り合えるし、タッパがあって筋肉バッキバキで体力はあってスポーツはできるし、美人なお姉さんには慕われているし、留学してきた美少女には速攻惚れられるし、友人はすぐできるし、大型バイクにまで乗れちゃうんだぜ。素晴らしすぎて感動のあまり体調を崩すかもしれませんが、3巻で完結しているのでお暇がありましたらぜひ読んでみてください。という感じの1年でした。今年はもっとたくさん漫画を読んでいこうと思いますよ。リクエストはいつでもじゃんじゃんお待ちしております。そんなこと言っているんですが、映画の感想動画も作ってみたいなぁとは思っているんですよ。話題な作品には乗っかっていきたいですしね。それでは、2023年に得た収益を発表しようと思います。期間としては、2022年12月から2023年11月の12ヶ月になります。もったいぶらずにパパッと発表しますと、17万5012円でした。1ヶ月じゃないですからね、1年ですからね。皆さんが私の動画を再生してくれたおかげで、メンバーシップに加入してくれたおかげで、これだけいただけることができました。大変ありがとうございました。上白糖約625個分ですね。ちなみに計上されている経費は約47万円です。あかりさーん。それでは最後、この背景についてお知らせです。今までは1万再生超えたのが嬉しくって晒し、記念に飾っていたのですが、途中からランキングっぽくしてみようかと思い、このようなレイアウトにしてみました。こうやって可視化しておけばどの作品が、ね、素晴らしい内容だったか一目でわかりますし。ということでこれをリセット。1
1位に君臨した君はどっちだ？ここに1年間のトップ作品を並べていきましょう。飾りきれなくなったらどうしましょう？その時はまた考えましょうか。ガラ空きになったここには、これから読んでいく作品をトップ10のランキング順に並べていきますね。どんな作品が並ぶか楽しみです。動画制作の都合上、明日明後日の動画の背景は今までと変わりませんが、今年分としてカウントしていきます。それでは今年も頑張って動画を作っていきますので、ご指導ご鞭撻のほどよろしくお願いいたします。楽しいお正月をお過ごしください。今回の動画はいかがだったでしょうか？このような感じで、私が思ったことをありのままに話していきます。私に話してほしい作品がありましたら、概要欄にあるリクエストページよりリクエストをお願いします。気に入っていただけたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。メンバーシップもありますので、良ければメンバーにもなってください。私がすごく喜びます。また次回、感想を言いたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。